ノトデンは、ノルウェーのテレマルク県にある基礎自治体。東テレマルク地方に位置する。市政の中心は、ノトデン町で、ノトっンとも表記される。1913年にヘッダールから分立し成立。1964年1月1日の行政改革で、ヘッダールとグランスヘラーの各市を編入し、再出発した。市外から数キロのところに、 国内最大級のスターブ協会であるヘッダールスターブ協会がある。市の西部にはノトデン空港がある。ノルスクハイドロは国内初の水力発電所を町内に置いた。関連する産業施設群はリューノトデンの産業遺産の一部として世界遺産リストに登録されている。欧州有数のブルース音楽祭とされるノトデン、ブルースフェスティバルで知られるが、他に モツといフェスティバーレンというメタル音楽祭も開かれる。頭のノットは引きや魅了、アリは三崎の意味で、タイは巨場ということになる。1939年8月11日に制定された文章には青地に川から稲妻が出る様がシルバーで描かれている。市内のティン川が流れ落ちるティンフォース滝には19世紀後期、国内初の水力発電所が建設された。 イギリスで有名なアメリカ人ブルース歌手のックスティーブは近年この地に今日定めているサッカーのノトデン FK の本拠地2008年ノトデン市議会はリサルミ、ニーショーピング、シュテレとの姉妹都市提携を解消するとともにスバウキを新たに姉妹都市としたありがとうございます